その喧嘩買うでって言ってるけど、こっちからしたら先に喧嘩売ったのそっちだからなって言いたいんだよ。ちいちゃんねるだから、お前だからな。Cチャンネルくん、そろそろ俺ら 1v1 しない？ Cチャンネルとはずーっと、もう僕のアカウントがもうなくなる前から、もう約2年ぐらいいざこざしてるわけですよ、僕たちって。いい加減、Cチャンネル、戦おうよ。新世界の怪物ポコエフロンだということで、今回は Cチャンネルがどうやら俺の怠慢を受けたのかな？で、まあその動画ね、まだ見てないんですよ。で、あえて見ないでおいたんですけど、で、見るなら、まあみんなと一緒に見た方がおもろいかなと思って、まあちょっとみんなと一緒に見ていこうかなと思います。で、まあコメントとかで、タイマン勝ってくださいとか来てたから、ワンチャンタイマンすることになったのかなみたいな、そんな感じで思ってるんですけど、まあとりあえず見てみますか。で、ポコエフロンスイッチ勢。俺は、その喧嘩、買うぜ。はい、ということで。買うぜ。おお、男気あるやん。ございます。最近ですね、なんか最近っていうかもう昨日なんですけども、ある実況者に喧嘩を売られました。もう本当にそれもバチバチの、おらやるぜみたいな喧嘩。しかもそれは僕の知っている人物で何回も何回も動画で取り上げたことあって、でしかもその人は、スイッチ勢のこう、執拗にバカにして、まあ、なんていうのかな。はいはいはい。スイッチ勢バカなの、スイッチ勢雑魚なの、弱いだの、いろんな暴言を吐きまくって、はいはいはい、はい、まあ YouTube で伸びた人、そう、ポコエフロン、この人はいろんな替え歌とかでもバズって、なんでテイルのサムネ使ったんよ、ね、有名な方なんですけども、この方に喧嘩を売られました、はい、さあその喧嘩を買って 1v1 するかどうかやな。まあ俺は買いたいと思ってるけど、動画を見てね判断していこうと思います。バムはしてくれよ、頼むよ。新世界の怪物ポコエフロンだ。はい、ヒゲやばいね、今ヒゲ剃ったから綺麗でしょ。ポコエフロン、俺ポコエフロンっていうね。22年5月3日に撮影してるんです。ヒゲあるとないだけどこんな顔変わるんだね。まあ何がね今回言いたいかというと、Cチャンネルくん、そろそろ俺ら 1v1 しない？はい、ああそういうことね。あ、待って、Cチャンネル顔が、Cチャンネルの顔がちょっと映ってなかった。くん、そろそろ俺ら 1v1 しない？はい、ああ、そういうことね。ずっと、もう僕のアカウントが、もうなくなる前から、ずっと。だからもう2年ぐらいかな。はいはい。2年ぐらいいざこざしてるわけですよ、僕。そうだね、2年前くらいから。わかんない。動画をね、晒し合うって言い方悪いけど。晒し合う。そう、晒し合ってた。俺の子さんのリスナーの人はわかると思うけど、Cチャンネルさんと対マンしてくれました。で、さらされました。そうだね、ポコエフロンですみたいな、でポコエフロンってやつがいるんですよみたいな、Cチャンネル紹介してるじゃん。そうだね、毎回毎度毎度紹介していきますね。あ、ちなみにこの動画、Cチャンネルはこの動画見てくださいっていう動画なんですけども、Cチャンネル33,100人っていう。そうですね、この動画見ていきます。くだらねえ、くだらねえ、くだらねえ、くだらねえよ、Cチャンネル。こんなよくくだらねえこと抜かせたな。内容、まあ、1v1しろってことだったんで、まあ、喧嘩売られてますよっていうめっちゃコメントが来てたんで、それ見たわけなんですけども、1v1 とは思わんかったな。俺普通に、喧嘩の動画かなと思って、またやろうぜみたいな感じかなと思ったけど、もう今回はガチで決着つけようということで。逆に、皆さん、うん、そうなんだよ。なんで決着つけてないのかが謎なんよ。だって、1年半くらい前からよ。で、俺その当時登録者7000人くらいで、で、その後俺登録者9000人まで行ってアカウントバンされて、そして今、登録者5万7000人いるんですよ。まあ、そろそろCチャンネルコラボしてよねっていうことよ。こっちからしたら、ここまで取り上げたからコラボしてほしいんだよ、俺は。対バンしたいのよ。決着つけたいのよ。どっちが正義だったかと。これで俺が勝てば、ねえ、Cチャンネルはスイッチでの味方とかね、言ってますけども、スイッチでの味方を倒しちゃいますよと。任せてくださいよ。さんはどうしてほしいですか。僕はこのポコエフロンさん、根はいい人だと思うんですよ。営業妨害になるかもしれないけど、この人ね、バナナヘッドさんかな、前動画でコラボした動画が、コラボしたんだっけ、まあ、わかんないんだけど、なんかポコエフロン側がやらせだっけな、なんかやらこいつよくめっちゃ見てんな、こいつ俺の動画めっちゃ見てるな。やらせは嫌いだみたいなこと言って、バナナヘッドを追い返しちゃうぜみたいなのを見たことあって、それ正しいかどうかわかんないけど、なんかそんな感じでね、ちゃんとそういうなんかちゃんとしてる、残念ながらちゃんとしてて、でもやっぱり気に食わないのは、いまだにスイッチ勢どうのこうのみたいな感じで言ってるんですよね。うん、僕がこうやってボコしたことで構成するってことはまずないと思うんですよ、ね、俺にも日があって、そういうポコエフロンの動画を勝手に僕は見てたわけなんですよ。っていうのも動画のね、ネタがもう最近もうめちゃくちゃなんだけど、本当に適当になっちゃってね、まあ、マイクラの動画、まああの
上げてるわけなんだけども、それも伸びてないからコラボしようぜみたいな動画でした、これ。うん、まあ、確かに、まあ、伸びてないけど、まだやっていくつもりやけど、でもまあ、1v1 か。1v1。決めろ。1v1自信ないんですよ。なんだよ。なんであれ。だって俺今シーズン1回もビッグロー、2回ビッグローしたわ。なんであれ。毎シーズンは0ビッグロー。自信ないって言ってるやつに俺がもし負けた時の代償がでかいんじゃ。シーチャンネル嘘でもそれは言わないでくれ。頼むから代償がでかすぎる。本当にね、まずいです。ゼルフィーに続いてシーチャンネルにさらされてる。あれゼル、あ、まあこれはまあもうどうでもいいですわ。ゼルフィーはね、それも説明してなかったんだけど、まあゼルフィーはね、僕のコラボ依頼を断ってるわけなんですよ。だから僕ゼルフィーとはね、全くコラボできないんですね。C チャンネルもね、いろんな動画上げてるじゃないか。動画適当になってるって言ってたけどさ、 C チャンネルのやつ見るとさ、 V-BUCKS の増やし方とか、なんか全員無料でもらえる3つの無料ミッションとか、噂の V-BUCKS を手に入れる方法をもらえるか検証してみたとか、なんかもうわけのわかんない動画上げてんじゃないですかこれ。もう意味不明だもん。やっぱ C チャンネルでおもろいなと思う動画はやっぱ TikTok 関連の動画だよね。 C チャンネルの TikTok を見てその鑑賞動画みたいなのがあるんだけど、まあそれは結構僕も好きなんだけど、それ以外はね、なんかもうほんとわけのわかんない動画ばっか上げてるんよ。それでもね、俺よりも再生数ももちろんあるし、登録者も44万人もいて、すごい方なんですけど、まあ、かといってね、もう散々俺のことを言ってきて、で、俺に対してマイナスな発言ばっかりしてきて、もう喧嘩売ってるとしか思えないから、その喧嘩買うでって言ってるけど、こっちからしたら先に喧嘩売ったのそっちだからなって言いたいんだよ。Cチャンネルだから。お前だからな、先にやったのは。その喧嘩を買ったのが俺だから、Cチャンネルで晒されましたって。そんな感じで C チャンネルと、まあおそらく対マンすることになりました。はい、まあとりあえず C チャンネルと 1v1 することになったんで、皆さん応援よろしくお願いします。で、まあ C チャンネル 1v1 自信ないとか言わないでよ。もしそれでさ、負けたらさ、自信ないって言ってた C チャンネルの方が強いとか腐ってなるじゃん。もうこれだけちょっとずるいよ。ちょ、俺も言っとこうかな。C チャンネル、ボコせる自信。めっちゃある。ごめん。Cチャンネルは俺倒せる自信しかないわ。正直に言うわ。俺自信満々だし、自信過剰だし、自意識過剰だし、自分大好き、ナルシストだから、もう俺最強って感じで、ほんと Cチャンネルなんて多分、100均マウスと100均キーボードでも勝てんじゃないかなっていうレベル。まあ、まあ、あえてそこはね、ちゃんとしたキーボード使うよ。うん、今回は。あえて。うん。で、さすがにね、100均キーボードとかで倒しちゃった時は気まずいじゃないですか。だからちゃんとした環境でやりますけど、今回はね。だけど、それぐらい、余裕で倒せると思います。皆さん、楽しみに待っててください。Cチャンネルの負ける未来が見えてる人は、高評価、お願いします。ということで、バイバイ。